いやもうトーナメントやめたろうかなっていう気持ちにも正直なった。まあ生涯現役とはちょっとかっこよすぎる言い方だけども、去年ねマスターズ終わって、まあ、しばらく考える時間結構あったんですよ。でいろんな人に来年どうすんのとは聞かれたのは事実。いやもうトーナメントやめたろうかなっていう気持ちにも正直なった。でもトーナメントが好きなんだよね僕は。野尻湖の試合のスタートの時におもつらいっていう表現をしたと思うんだよね、はい、ありました、はい、こんな心境になったのってね、50も長いことやってるけどねないんだよね、おもつらいなぜあれは僕が言ったかっていうと、こと去年に関して2022年に関しては今までずっと戦ってきたトーナメントの中では全く違ったスタイルの戦い方をしたわけですよ。っていうのは今年23年にトップ50に昇格するための戦略として、いかにこう平均的にスコアを外さないっていうことです。それって実はすごく辛くって、優勝一発狙いに行って外すよりもそこそこの成績で終わろうっていうのが辛かったんだよね。やってて楽しくなかったので戦うためにはやっぱり勝ちたいじゃないですか。マスターズでの戦いを平均的な戦いじゃなくて勝ちを目指した大会でも、そこにはやっぱりステディーさも必要だし、今までトップ50でやってきたような戦い方をしてってもいいんじゃないかなと。それで昇格が、ね、できるんであればそれはそれでいいし、だからもうそ50に変えるだけが全てじゃないよと、まあ、トーナメントアグラとしては今置かれている状況の中でのマスターズを全力で楽しんでいこうっていうのは、まあ23年の最大のテーマなんですよ僕は、うん。まあ、生涯現役とはちょっとかっこよすぎる言い方だけども、まあ、モチベーションがある限りはトーナメントアングラーとしてバスフィッシングを続けていきたいなっていう気持ちもあるし、背中を押してくれるスポンサー、まあ、SDG さんも含めてあるわけですよ。そこでもって自分のわがままでやめちゃうっていうのもちょっと失礼な話だし、できる以上、やる気がある以上、背中を押してくれる方がいらっしゃる以上はやっぱりやっていきたいなっていうのが正直なところです、うん。そのためにも例えば若い子らと一緒に戦う上で年齢的なハンデって絶対にあるんで、そこはやっぱり補えるようにフィジカルトレーニングだったりメンタルはどうしていったらいいかとかっていうね、その辺の努力もやっぱりできる範囲の中ではしてるつもりだし、うん。バストーナメントってプロスポーツ、まあ、いろんなスポーツがある中でもそうやって年齢が違う幅の広い世代の人たちが同じ状況で戦えるってなかなか少ない競技だと思います。そうなんだよね。バスフィッシングってそうじゃなくてね、年齢問わずモチベーションとその戦う意欲さえあれば同じようにできるんだよね。面白いよね。面白いですね、うん。SDG マリーンのサポートっていうことでベクサス乗られてますよ。ベクサスどういう船でしょうか。僕はバス釣りを始めたほとんど最初からずっとボートで釣りをしてきてる人間として、いろんな船乗ったんだけども、某 R 社、某 R 社の戦歴が一番長いわけですよ。で船の作りだったり安定性だったり釣りやすさ、ダントツぶっちぎりで一番と思ってたんだけど、
まあ、あの SDG の社長さんから乗ってみないっていうお話をいただいてね、ベクサスね、どういう船なんだか分かんないけどちょっと乗ってみようかなっていうのがぶっちゃけ正直なところだった。乗ってみてびっくり、今まで乗ってた船何だったのってぐらい、あの、そう、僕はバスキャットとかあのチャージャーとかいろんな船あるけど、僕の中ではやっぱりベクサスってダントツぶっちぎりで、全てのトータルパフォーマンスではやっぱり一番上にある船だっていうふうには思うんだよね。で、何よりもその船の良さだけじゃなくて、日本国内で見てもこれだけ船をちゃんとメンテナンスサポートできるメーカーっていうのが絶対ないと思う。絶対ないと思う。これは声を大にして言えるっていうのは、例えばその僕はスポンサードを受けて船乗らせてもらってるけど、そうじゃなくてね、エンドユーザーとして船を所有した時にそのサポート体制がちゃんとしてるディーラーで船を買うってことは絶対に重要なことだし、一人のお客さんとしてね、そこはやっぱり満足いくところでもって、全てのその船に対するストレスのない買い物ができるところで SDG って絶対的におすすめできる。プロとしてサポートを受けてる側でもこれ以上ないものをやっぱり授かってるわけですよ。それをやっぱりエンドユーザーにも分かってほしいなっていうのがこの SDG マリーンのすごいところだなって僕は思うね。例えば魚探のセッティングとかバッテリーの配置とか、いろんなその使い勝手ってあると思うんだよね。でそれ全部できる人はなかなか少ないし、で例えば僕なんかは割とやる方なんだけど、それをじゃあどうしたらいい、もっとこういい方向になるよねっていうのをフィードバックして、それがエンドユーザーさんの方に行けばさらにいいじゃないですか。実践でそうやって、ね、培ったものをお客さんに提供できるっていうことですよね。それって絶対僕らのすべき仕事だし、そうあるのが本来の姿じゃないかなって思うよね。でその中でやっぱり 僕としてはベクサスってすっごい船だなと思うよね。浅いところもバンバン入っていけるし、走りもすごいし楽だし、釣りの安定性もそうだし、船の作りもそうだし、いろんなバスボートあるけど、今現状ではベクサスとマーキュリーのパッケージって、僕の中では一番、じゃあ23年も引き続きベクサス。そう、あの実は今日この横利根に来たのはここ3年共に戦ってきた船を、お返しするために引いてきたわけですよ。で今年は同じ VX20 に乗り換えてまた全力で戦わせていただきたいと思います。2022年度は JB マスターズメインで参戦されていて、はい、でまずその釣り方がどんどんこう、まあ、ライブスコープっていうかフロントソナーメインの釣りになったりとか、その辺について、まあ、ずっといろんな釣りでトーナメント参加されていて、まあ、変遷といいますか、はい、テクノロジーの進化によって劇的な変化を見始めたっていうのがね、そうだな、ハミンバードの再イメージが出た頃ぐらいかな、10年以上ぐらい、そうだね、あそこで劇的に変わったかな。今まではその 2D で全、例えばその沖に何かあるにしても、そのすごいその作業時間が見つけるまでの時間、その延々と魚探をかけなきゃいけなかったものがすごい時間的に短縮されて、誰しもがいい場所を見つけられるっていう時代に変わってきて、でその中で、そのサイドイメージをどう使って、どう自分の中で
解釈して見ていくかっていうところでもってすごい研究したし、で恩賀でまあいい釣りをいっぱいさせてもらって圧倒的な強さっていうのがあったんだけど、そこに僕は一つにサイドイメージ勝機を見出して、サイドイメージの中でどう人よりも見出すものが、うん、他の人が気づいてない部分っていうことです。もうそれはやっぱりあのその時代時代で絶対的に人よりもアドバンテージを取りたいっていうのがあってね、サイドイメージの釣りとしては僕の中ではあの時代には素晴らしくいいものが圧勝でしたもんね。もう 今だから言っちゃうけどそういうのがあって、でその後に釣り方もあるんですか。まあまあ釣り方もあるよね、うん、で例えばサイドイメージで見つけた、でも、ピンスポットが小さかったらディスタンスは取れないから、どうしてもそのショートディスタンスでバーチカルに近い釣りっていう風になったりはしたんだけど、今でこそライブスコープだね、ライブソナーがあることによってサイドイメージ以上にもっとあのアプローチの精度が上がって、でディスタンスも取れるようになって、で自分のルアーがどこにある だからそのステキャストとかそういうものも少なくなるし、単に魚を見て釣るだけじゃないっていう、そこにはもう今のテクノロジーの最新のものがあるわけだけど、まあ、今こうやって話ができるってことはそれなりに自分で噛み砕いて努力してあの練習して、期間あの時間は短いですよ。例えばその今の若い子らにとって年間何日彼らは釣りしてるかちょっと分からないけども、まあ、時間的にはだいぶ少ないけど、そのトーナメントにおけるプラクティスとかそういうところで自分の中でライブソナーをどういうふうに身につけていくか、それはやっぱりすごく自分なりには やってますよ、うん、そこは、うん、ライブソナーが登場した頃からもう取り入れて、ね、ちょっと遅れたかな、ライブスコープに関しては。ただそのアドバンテージが絶対的にこれはあるなと思ってからはとことんやったね、うん、だから今その霞水系ではあんまりいらないよねって言われてるだけれども、僕の中ではそうじゃなくて、どの水系においても霞水系だけじゃなくて、まあ、リザーバーもどんなレイクでもやっぱりあれは大きなアドバンテージになってるし、それをどう自分がね頭の中で想像しながらこれをアプローチしてどういうふうに魚を取っていくかっていうところに結びつけられるっていうのが今は絶対的に必要な時代になってきちゃったな、まあ、トーナメントアグラとしてはですよ、まあ、それが全てじゃなくてそのバス釣りっていろんな楽しみ方ができるので、それがなくても昔ながらの釣りでもってトップウォーターで楽しむっていうことも一つのスタイルとしてはあるしね、うん、じゃあそうやってそのライブソナーメインでトーナメントの釣りをやられてきていて、その中でも釣り方ってどんどん変わってきてる、変わってきてるね。そのアプローチに関してもそうだし、とにかくさっきも言ったけど無駄な時間ステキャストが少なくなった。だこれって圧倒的にその効率的な釣り方ができるっていうところではもう今や不可欠だし、やっぱ霞ヶ浦のような浅いところでもそれって有効なんです。絶対的に有効。こんなこと言っちゃっていいのかな、もったいないかな。いやでも本当ですよ、うん、だからあのまあ岸からだとなかなかねそういうことってできないけど、まあ、ボートからでその道具を持ってるね一般釣り人も含めて僕らもそうだけど、まあどう使いこなせるかなっていうところではやっぱりまあ、ちょっとその練習も必要かなっていうふうには思いますね。でそれを使いこなす上で例えばシーズナルパターンだったりその湖の特徴を知ることだったりっていうのはやはり必要。いやねこれね逆にライブソナーが出たことによってシーズナルパターンっていうものがちょっとね昔のイメージとはだいぶ異なるよね。例えば一つの、まあ、リザーバーの、まあ、ワカサギレイクがあったとして、まあ、今年僕はマスターにエントリーしてるわけだけども JB のマスターにね、
で初戦の大会が壺呂湖っていう奈良県の湖なんですよ。でそこでの釣りっていうのは春まだプリスポーンの時期ですよ。3月後半ですよ、ね、そう、はい、まあ、これがこの VTR がいつ公表になるか知らないけど割と早いと思います。割と早いの言える範囲で言ってください。まあ沖の釣りですよ要は、まあ、それで2年前かな青木由衣くんが勝ってるんだけど、それってシーズナル的に考えたらいやそうじゃないんじゃないって思うわけですよ。シーズナルで当てはめると、うん、沢村さんだとどういう、ファーストコンタクトポイントにブレイク沿いに行ってセカンダリー行ってスポーニングエリア、それがまあいわゆる昭和の時代からの、ね、バスの流れだったんだけど、そうじゃないでしょ。でバスが居やすいレンジ、例えばそのサーモクラインとかベイトのいる、そのうまくリンクしたところにでっかいやつはいるわけで、ストラクチャー依存じゃないっていうところがそのライブソナーで明確になってきて、もう見えてしまうっていう、そうテクノロジーの変化によってバスの動きがこう明確になってきてるっていうところだよね。じゃあバスは全然動きとしては変わんないんだよ。人間の主観の方が強くてそうだろうっていうふうに思われたかもしれないけど、実はそうじゃなかったっていうのが、どんどん新しい事実がこう見えてくるっていうことです。だからそういうね、道具によって進化しているところに人間はついてこうついていかなきゃいけないっていうのは、まあどんどんその道具とともに人間も進化していこうよっていうふうな考えでは僕は言いますね、うん、じゃあ今後もその、まあ、ライブスコープを中心にした釣りっていうことになるんですか。あくまでも僕の話だけどね、ボートをメインとしたトーナメントアングラーとしてはそこはもう絶対追求していかなきゃいけないところだし、先ほども申し上げたように岸からのアプローチをする楽しみ方がいろいろある中では、まあ、一つの選択肢としては僕の中ではすべき、やんなきゃいけないなっていう作業の一つではありますね。もう一つお聞きしたいことがありまして、その、まあ、グラスルーツというメーカーの、まあ、サポートを受けられていますよね今。でどういうものをこう開発されてるとか、その辺教えてもらいたいんですけど。今年23年の5月ぐらいに一発目の190っていうビッグベイト出てくるんだけど、まあそのルアーだけじゃなくてロッドもやるし、まあ僕が今までずっと長く使ってたロッドを変えた理由の一つにもそこにはあるんだけど、ルアーを作る人、ロッドを作る人、それぞれが僕がそのここでいいんじゃないって思うところ以上に追求していく、ものづくりをする人っていう言い方が分かりやすいかな。例えばプロト一つ取っても、これかなりいいとこまで完成してるよね、あともう一つここをやればもういけるんじゃないっていうところで僕が提案したとします。でもルアービルダーとしてはいやまだこれじゃ完成じゃないんですよねっていう、さらにその上を行く、いいものを作ろうっていうその気持ちの持ち方がね、今までやってきた中ではちょっと考えられないぐらい高レベルなんですよ。ハイ次元のところでもって、だからねすごいいいもんができる、やばいですよ本当に。実際そのプロトで使われている時もあこれはっていうのがあったんです。分かりやすく言うと、まあ、今190っていうのは、グライドのルアーなんだけど、去年一昨年か、バサーの KOK で僕ビッグベイトで魚釣ってるんですけどね、あれは210センチのジョイントのルアーなんですけどね、
それはいわゆる一つのベースになってるんだけど、あれを、まあ、今年中には出すんだけどね、それはそれはすごい進化してますよ。もう驚きの進化。僕はもう2年間、そう2年間熟成させてきたもんだからね、これはちょっと使っていただくにはもうこれ以上ないぞっていうものが、やっぱり今までのとはちょっと一味違うものが出来上がってるんでね、これは一つ楽しみにしていただきたいなって思うし、ビッグベイトってその、まあ、ジャンルとしてもう20年近くこう存在していて、その中でもどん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 進化がまだあるっていうことですね。あるんですよ。それは作り手によって進化していくって僕は思うな。それはさっき申し上げた通り、だそれだけその似たような形のものって言われるかもしれないけど、ちょっと一味違うよっていうふうにもう使えばそう申し上げられる、分かる、うん、ことができる、そういうものが出来上がってきます、うん、楽しみです、うん、まあ、それはもうビッグベイトだけじゃなくてね、まあ、ネタはちょっと今、はい、あえて言えないけど、もう他のジャンルのルアーでもあります、あります、もうすでに開発中という、うん、ロッドもです、ロッドもです、ロッドもです。じゃあその釣りに特化したもので何種類かみたいな、ロッドに関しては、これまでに長きにわたって共に開発して作り上げてきたパートナーなんで、テイストとしては極めて今まで使ってきたロッドに近いものがあるんだけど、そのもう一つ上を行くよっていうのが今度グラスズルーツ出てくるロッドたち、そういうことなんですね、うん、もう一歩上ですよ。もう一歩上の、うん、はい、楽しみにしててください。